YouTube コメント欄でこんな質問がありました。ブラック探訪やその他活動に関して、ブラック民かっこと言っても定義が曖昧ですが、かっこ閉じの方、特に若者から、あなたの活動でこのような具体的な差別がありましたという報告はあるのでしょうか。結論から言うとないです。ブラック民の定義はおっしゃる通り曖昧で、若者の定義も曖昧ですよね。多分僕は若者じゃないですね。で、ひろゆきはね、僕より年上ですよ。だからひろゆきも多分若者じゃないし、で、山口県人権啓発センターの川口靖君は僕と同い年なんだけども、あの人も若者じゃないですね、40代ですからね。で、解放同盟関係でね、若者って言えるような人いないんじゃないですか？若者ってね、20代より下だと思うんですよ、僕的にはね。とするとですね、この手の問題であれこれ言ってくるのかなって、20代の人が。もうその時点で相当ハードルが高いですよね。で、具体的な差別がありましたって言っても、この差別というのもね、何を差別とするかっていうところです。実は全国部落調査を公開した後ね、法務省の人権相談で、部落差別受けましたみたいな話って減ってたんですよ、統計上。ところがですね、途中で法務省はですね、差別の基準を変えちゃって、ネットで部落どことかそういうことを言うこと自体が差別だってしちゃったんで、もうその後はもう法務省の統計ぐっちゃぐちゃで何の当てにもならなくなっちゃったんです。途中でゴールポストを動かしたんだから、基準変えちゃったらもうそこで統計なんて当てにならなくなりますよね。でも事実としては、そういう部落差別の事例っていうのは減ってたんですよ、全国部落調査公開したことで。で、具体的な差別の事例っていうのも、まあ、それっぽいことをね、言ってくる人がいますよ。若者じゃなくて、まあ、老人からなんだけども。例えば、古河市でね、古河市の職員が全国部落調査の地名だとか、あとはまあ、その地名から分かった、その地域の名字だとかを利用してですね、部落民を名乗って、なんか、部落解放運動団体を操って人を陥れようとしたっていう話があって、悪質な差別事件とか言って全国連が言ってたけども、もう差別事件なのかこれはっていうところですよ。ね。だって古河市の職員がね、その同和団体を使って人を陥れようとするなんて、こんなんね、じゃあ古河市って日頃から同和団体とどういう付き合いをしてるんだっていう話です。職員にどんな教育してるんだっていうことで、そっちの方が問題であって、全国部落調査とか部落探訪とか関係ない話ですよ。だってそんな部落民名乗るんだったら他の方法でいろいろあるんですからね。古河市なんてその中田とかね、その有名な部落あるんだから、別にいくらでもできるわけで、その問題はその運動団体との付き合い方であってね、そんな差別とか関係ない話だと思うんですよ。で、あとは、その僕が差別の事例というふうに言われたのが、例えば、解放同盟の幹部、委員長だとか、書記長だとか、執行委員、あの辺に嫌がらせの手紙が来たりとかね、川口靖君のところにも来てたけど、あとは、上総理団のアイスピックは送られてきたっていうのはあるけども、そんなん僕関係ないじゃないですか。そもそもね、よっぽど恨まれてないと上総理とか送られてこないでしょ？そんな嫌がらせの手紙とか。だからそっちの方が問題です。日頃どんな人と付き合ってるんですかっていうことで、まあ実際、執行委員のね、三重県連の委員長なんか、それはあんなことしたら恨まれますよって思いますよ、それは。横領とかしててね、そんな日頃から税金を無駄遣いさせるようなことしてて、それは恨まれるでしょっていう話で、まあそのあたりになると全然全国部落調査は僕の活動も関係ないことですよね。ということで、まあ全くもって、その実害とかね、差別、具体的な差別っていうものはないですよね。だから今後も多分ないと思いますよ。じゃあその具体的な差別が起こるっていうことを想像してみるとですね、例えばじゃあ結婚をね、断られたと、この部落探訪で部落特定されたからっていうのがあるかっていうと、それも考えにくいんですよね。だってそういうことが起こりそうな部落ってって言ったら、大体ニコイチ立ち並んでて、リンポ館があって、解放同盟が活動しててっていうようなところだからね。そんなの別に私が特定しなくてもね、それは地元の人からすればわかるわけですよ。解放同盟関係者も認めてるでしょ、それは。そんな別に隠してないっていうことを。だからそういうところだと、そういうことが起こるとしても、それは僕は全然関係のない話だし。
じゃあ、たまにね、この証拠数未指定地区探索系の動画やるけども、じゃあそういうの突き止めてね、まあ僕は勝利したからって言ってね、じゃあそれで何か特別な感情を持ちますかっていうところです。まあ歴史に興味がある人がね、ちょっと考えにふけるぐらいの話で、その安易にね、じゃあ部落だからそこは避けてやろう、結婚はやめようっていうような、そういう系統な人がですよ、その少数未指定地区を特定したからって言って、じゃあそれで差別しようっていう話になるかって言ったらね、それは考えづらい話ですね。ただね、例外としてはですね、いわゆるこう、スピリチュアル系の人、特に占い師とかですね、なんかそういうものに興味を持つ、そういう系統の人にはちょっと注意が必要かもしれないですよね。まあ、この部落探訪とかそういうのに関して、あれこれ、まあ言ってくる人はいないわけじゃないんです。その差別されたとかそういう話じゃなくて、その具体的に差別されたっていうんじゃなくて、その差別を受けるというか、まあちょっとその内容が不快だとかそういうことで言ってくるというパターンが多くて、じゃあ具体的に差別を受けましたっていうのはないんですよね。まあ大体はね、そんな、強烈なことは言ってこないです。皆さん結構やんわりとね、例えばその野田市最大の部落っていうのはちょっとインパクトあるからやめてくれっていうふうに言われたんで、地元の人から。まあそれで、じゃあちょっとタイトル変えますっていうことがあったぐらいですね。まあ大体はそういう話なんです。ただね、京都に関しては僕ね、闇が深いなと思いましたよ。京都の久世だったかな、あそこの近くの人でね、もうものすごいこう不気味な声でね、女の人なのかな、あれこれ言ってくるんですよ。その、いや、あんたの記事やめてと、ね、増本祝いが多いとかそういうことを書くのやめてって言ってね、そしたらなんか呪ってやるみたいなことを言われたんですよね。まあよくよく聞いてみたらね、その人は部落住民じゃなくて、部落の近隣住民ですよ。で、しかもね、まあスピリチュアル系ですよね。この動画の最後にね、その音声載せときます。だから、この部落探訪を見て、そういうおかしな感情を抱く人っていうのは、もともとおかしな感情を持ってる人だと思いますよ。だからそういう人が、その部落を避けるとかね、結婚はやめるとかそういうことがあっても、まあむしろラッキーぐらい思った方がいいんじゃないですか。ちょっとやばい人が自分から離れてくれて、ラッキーみたいに思った方がいいと思います。ということで、まあ今後ともね、じゃあ部落探訪で具体的な差別が起こるかって言ったら僕はないと思いますね。むしろ逆にですね、その得体の知れないものがね、実態がよくわかることで恐怖を感じなくなるということの方が多いかと思います。ということで皆さん、ご視聴ありがとうございました。宮部さん、いや、僕は例えね、ばさ、僕最お宅初に、ね、家族いるんやろ？平和に暮らしたいんやろ？私が死んだら、私はあんたが今住んでるとかわからへんけど、でもね、私ね、あなたのとことん調べてね、私絶対にね、あなたのね、枕元にね、ずっと立ってるから。いや、別に立っても構わないですよ、僕は、そんなの。奥さんもノイローゼにさせるし、子ああ、供さんも、そうですか。いろんなね、きつい祈祷師の人、頼んでもね、私はね、びくともせえへん。あんたと一緒で、小室佳代と一緒で、叩かれても、絶対に滅びないの。わかる？ というか、なんかもうそういうのやめましょうよ。なんか呪いかけるみたいな感じの呪こと。いかけるっていうか、枕元に出るよって言って、だから、誰も呪うって言うてんね、私は枕元に出あ、てね、そうです。どういう顔してはんのかな、いや、まあ別に枕どんな元に顔出してても構はんわのないかんですけどなーっね。てね。ほんで子供さんもね、どんな顔してはるのかなーって、ようぐっすり寝てはるなーって思ってね、あ、夜そう中ね。ね、2時半ごろね、起こしにね、行こうかなーってね、私ね、横にね、座ってね、見つめたらダメなんですか？もしもし？脅したりとか、そんな問題じゃないね。私はね、あなたのね、幸せそうなね、寝顔がね、見たくてね、ずっと。
って寝るときも、あなたが爆睡してるとき、私は鬼門の姿で、はい、こっちにしてずっと顔の近くまで、はい、ね、顔を寄せて頭なでなでしてあげるわ。そうですか。